2019年、ブルガリアと日本の交流開始110年、外交関係樹立80年、外交関係再開60年の3つの周年であり、二国間関係は伝統的に良好です。二国間発展に深く寄与した歴史人物や事柄を挙げていただけますか？ブルガリアと日本110年に及ぶ長い歴史があります。で、今年はそういう意味では今お話がありました通り、大変記念すべき年です。で、非常に多くのブルガリアの人たちと日本人がこの両国の友好関係に寄与しています。つい最近ブルガリア外務省の外交官であったベラステファノバさんとエフゲニー・カンデラロフさん、ソフィア大学の先生ですけれども、お二人によってこういう立派な本が出版されます、されました。詳しくはこの中にたくさんのブルガリアの人たちとか日本人が紹介されております。私が個人的に思うことを述べると、やはり非常に象徴的なのは、ブルガリアと日本は時代あるいは体制の違いを超えて、お互いに尊敬し合い、敬愛の念を持ち続けてきた間柄だと思います。特に1979年にその時の皇太子妃両殿下がブルガリアを公式訪問して、ブルガリアの人たちと楽しく交流したという非常に立派なエピソードがあります。それからもう一つは、それよりも9年ぐらい前ですけれども、1970年に大阪で大阪のエキスポ万博が開かれましたけれども、これがその時の写真ですが、ブルガリアパビリオンで、こちらにその時の天皇陛下と皇后陛下がブルガリアパビリオンを訪問されています。で、何が大切かというと、この時ブルガリアのヨーグルトが初めて日本に紹介されました。で、この時をもってブルガリアのヨーグルトが日本に知られるようになって、そしてブルガリアの非常に強い良いイメージが日本に広まりました。で、その後、これも非常に大事な人物ですけれども、ブルガリア出身のカロヤン・マフリアノフさん、ブルガリア出身の古藤修跡、今は鳴門親方というマスターになってますけれども、彼がブルガリアのイメージをヨーグルトと一緒にですね、ここにバラもありますけれども、ブルガリアのイメージを日本で、広めた非常に特筆すべき方だと思います。まあ、こういうことで、おかげさまでブルガリアと日本は大変いい良好な関係を維持してまいりました。どの分野にまだ使い果たされていないブルガリアと日本の関係をさらに深めていくポテンシャルが眠っていると思われますか？最近は矢崎、それから住友電装電工がビジネスを拡大して、ブルガリア全土で5つの工場を開設して、1万2000人のブルガリアの人たちを雇用して、自動車部品のワイヤーハーネスを製造しています。それからゲームソフトウェアの分野では、世界の最先端を走るセガゲームズという会社が、ビジネスパークソフィアに、最先端の最新鋭のスタジオを開設しました。それから食料品メーカーですけれども、全農食品という会社がブルガリアのパートナーと一緒に合弁会社を設立しまして、プロブティフで冷凍寿司、フローズン寿司を製造しています。で、ただブルガリアの自動車関連産業、それから IT ソフトウェア産業の急成長についてまだまだ日本の企業は知らない、
と思います。なのでつい最近5月の末ですけれども、経済省の岩野場副大臣や、BCCI の人たち、それからオートモティブクラスターブルガリアの人たちや、あるいはソフトウェア の関係の皆さんと一緒に、ドイツのデュッセルドルフ、なぜデュッセルドルフかというと、ヨーロッパで一番日本企業が集まっている場所がデュッセルドルフなので、デュッセルドルフでブルガリアビジネスフォーラムというのを、開催しました。もっと日本とブルガリアとのビジネス経済関係が拡大してほしいなと思っています。今年2月に発行した日本と EU のエコノミックパートナーシップアグリーメント EPA はそれをもっと後押ししてくれると思います。駐ブルガリア大使として着任される前、はいはい、ブルガリアはどのようなところだと予想されますか？ブルガリアについては先ほどお話ししましたけど、ヨーグルト、それからバラ、ローズオイル、ローズプロダクツ、などなど、とっても良いイメージを持ってましたが、こちらに住んで働くようになって、ブルガリアの人たちの大変温かい人柄、そして豊かな自然に非常に感銘を受けております。それから個人的には、私は音楽が好きなので、ソフィア・フィルとか、ソフィア・ナショナル・オペラ・バレエ、大変楽しんでます。ブルガリアを代表する作曲家のパンチョ・ブラディ・ゲロフさんの音楽とか、これは大変素晴らしいと思いますし、日本ではバイオリニストのバスコ・バシレフさんは大変人気があります。はい、両国の文化は大きく異なりますが、日本とブルガリアの考え方に類似点はありませんか？日本人もブルガリア人も一つ共通しているなと思うのは、常に相手の気持ちとか相手の立場を思いやりながら、いろいろ接したりお付き合いをする、そこはとっても似ていると思います。ブルガリア人にとって日本は現代性と伝統が混じり合う国で、私たちブルガリア人が知っておくべき今日の日本には他に何がありますか？ブルガリアでは僕は日本のことはよく知られていると思います。日本の伝統文化だったり、日本のポップカルチャーだったり、あるいはそのハイテクテクノロジー、先端技術について、ブルガリアでは僕はよく知られていると思います。毎年日本、文化月間が秋にブルガリアで開催されますけれども、今年の文化月間では日本の伝統芸能であります能とか文楽とかアニメが楽しめると思います。で、あえてそのもっとブルガリアの人に知ってもらいたいものが何かといえば、やっぱり一つは日本の自然の美しさだと思うんです。それでブルガリアの自然も大変素晴らしいですけれども、日本は春夏秋冬、四季折々の自然の美しさが楽しめます。冬の北海道オホーツク海では、流氷って分かりますか、氷が流れてくる、そういう本当にこれも非常に綺麗な景色ですけれども、オホーツク海の 流氷とか、それから南に行くと沖縄はサンゴ礁に囲まれたとっても美しい海があります。そういう意味で日本は南から北から南まで長く、長い国なので、いろんな自然が楽しめると思います。もう一つは、自然にも関係しますけれども、日本の
お祭りですね、祭りフェスティバルですね、ブルガリア火山楽とかカルロゴ のローズフェスティバルは大変有名で、私も楽しみましたけれども、日本からたくさん観光客が訪れます。日本でもその、京都だけではなくて、日本のさまざまな町や村で、その1年を通していろんなお祭りが開催されます。で、外国人の、観光客にも大変最近は人気があります。これは去年 の文化月間の、パンフレットですけれども、この写真は山形っていうところ の花笠踊り、花笠という花笠って これが花笠なんですけれども、持って、踊るという、そういうフェスティバルですけれども、こういう、フェスティバル、いろんな形のフェスティバルが日本各地で、行われますので、ぜひブルガリアからもたくさんの人に来て見てもらいたい、参加してもらいたいと思います。ご存知のように、今年ブルガリアは外交140年の周年を迎えます。ブルガリアの現代史において、ブルガリア外交が成し遂げた最も意味のあることは何だと思われますか？大変難しい質問なんですけど、ブルガリアはその世界 の、まあ、歴史の中でも、あるいは、まあ、こう地図を見ても お分かりの通り、まあ、大変重要な場所、ロケーションに位置しています。で、この、まあ、140年を通じて、まあ、同じ外交に関わるものとして感じるのは、ブルガリア の外交官の皆さんは、まあ、ブルガリアという国、あるいはブルガリア人、ブルガリアの民族のために、まあ、最大限、そして繊細な注意深く外交の舵取りをよくやってきたんじゃないかなと思います。で、最近のブルガリアの外交について一言申し上げれば、まあ、ヨーロッパ全体が非常にいろんな問題を、ね、抱えているこの時期に、まあ、去年の前半、2018年の前半、 EU の議長国としてヨーロッパの将来をよく考えて、西バルカンの欧州統合という非常に大事だけれども難しいアジェンダを取り上げて、これをその EU の最重要のアジェンダとして取り扱ったという点は、私は非常に称賛に値する立派なことだと思います。で、日本とブルガリアは価値観を共有する国同士として、自由で民主的なヨーロッパ、強いヨーロッパのために、まあ、西バルカン協力イニシアチブというのを去年安倍総理が訪問した時にボリソフ首相、ブルガリア政府と一緒に打ち出したわけですけれども、この西バルカン協力を通じた協力をですね、推進していきたいと思います。そういうことを通じて、まあ、これまで非常に友好的、そして強固な強い絆で結ばれた、ブルガリアと日本との関係を一層強化していきたいと思います。ありがとうございました。